フェリーはちょうど風も気持ちよく吹いていて、でまた写真にある通り子供たちがカモメにかっぱえびせんあげて、そうだね、あげて餌やりができるなんて言って、みんなすごい楽しんでいました。もう帰りの飛行機とかで「いやフェリーが一番楽しかったね」なんて言ってる子もいるぐらい、フェリー移動なんですけど、移動が一番楽しかったっていうぐらい、本当に爽やかな風も吹く中、みんなでワイワイで、風もほとんど吹いてなかったので、その波がないような状態で船酔いするような子も少なかったかなと思うので、とっても、楽しく過ごせたフェリーでした。素敵ですね。そうですね、とても楽しそう。雲仙のホテルに一泊して